安倍総理大臣は、日本と中国、それに韓国の首脳会談に出席するため、まもなく中国に向け出発します。弾道ミサイルの発射をちらつかせる北朝鮮への対応が焦点です。安倍総理の狙いは、足並みを揃えるアメリカとともに、中国や韓国を巻き込んで、北朝鮮に挑発をやめるようプレッシャーをかけることにあります。まずはおととい、トランプ大統領と電話会談を行い、北朝鮮で認識をすり合わせた上で、日本とアメリカの結束をアピールしました。今日夕方には、北京で習近平主席と会談を行います。北朝鮮への一定の影響力を持つ中国に働きかけを求めるものとみられます。また明日は徴用工問題などで関係が冷え込んでいるムン・ジェイン大統領と1年3ヶ月ぶりとなる個別会談です。安倍総理はこれまで通り韓国側に国と国との約束を守るよう求める構えで、関係改善は不透明のままです。ただ総理周辺は、北朝鮮問題は日韓が足並みを揃えるチャンスだと話していて、韓国との連携に意欲を示しています。